Hello! 皆さん、こんにちは。エンディ・チョンです。今日は空港で使う韓国語を話したいと思います。早速始めましょうか。まず、一番大事な言葉、唔該。唔該なんですか？唔該、すみませんの意味です。もちろん、ただすみませんだけじゃなくて、ありがとうとか、お願いしますの意味もありますね。例えば、チェックインお願いします。唔該チェックイン。唔該チェックイン。これよく使いますね。OK。なんかスタッフに声をかけるとき、唔該、唔該、すみません、すみません。OK。続きましょう。喺邊度なんですか？喺邊度だいどこの意味ですね。どこの意味です。例えば、下の例で、入國ホーム、入境大堂喺邊度？入境大堂喺邊度？この喺邊度はただ場所だけじゃなくて、人も OK ですね。例えば、たけしさんはどこ？たけしさん喺邊度？たけしさん喺邊度？メリーさんはどこ？メリーさん喺邊度？メリーさん喺邊度？でも、韓国語話すとき、もし質問やるの場合は絶対イントネーション上げるですね。喺邊度？喺邊度？こんな感じですね。例えば下で、手荷物受け取り場はどこですか？行李認領處喺邊度？行李認領處喺邊度？これ発音難しいですね。そして、機場快線はだいたいこの電車の名前ですね。これちょっとミスです。これはだいたい駅、機場快線はだいたいこの電車の名前ですね。でも電車はどこ？これちょっと変で。3番目のところなししましょう。はいら。続きますね。OK。ちょっと場所の名前一個一個読みましょう。場所、そして喺邊度。例えば、入境、最初から入國ホーム、入境大堂喺邊度？入境大堂喺邊度？右側、這間海關喺邊度？海關喺邊度？3番目、行李認領處喺邊度？手荷物受け取り場ですね。そしてバス停のところ。バス停はどこですか？巴士站喺邊度？巴士站喺邊度？しかタクシー乗り場。タクシー乗り場はどこですか？的士站喺邊度？的士站喺邊度？機場快線はだいたいこの電車の名前なので、だから場所じゃない。だからこれはなし。OK。右。この免税店ですか？ OK。免税店喺邊度？免税店喺邊度？最後、トイレのところですね。洗手間喺邊度？洗手間喺邊度？続きますね。これチェックインするときよく使いますね。チェックイン喺邊度？だいたいチェックインカウンターはどこですか？の感じで。特に香港の空港すっごく大きいなので、もし人に聞きたいときは、唔該、すいません。チェックイン、例えば、何か航空会社、チェックイン喺邊度？チェックインカウンター喺邊度？これ方がいいですね。下、window seat、OK、窓の席。窗口位、唔該。窗口もちろん窓ですね。位もちろん席。窗口位、唔該。窗口位、唔該。多分実際は使わないですね。ただ、飛行機予約するときは決めるでしょう。インターネットで。でも練習ため読みましょう。OK。窗口位、唔該。窗口位、唔該。下、何時に搭乗ですか？幾時登機？
幾時登機。そして右側ですね。aisle seat のところで走廊位唔該走廊 aisle ですね。aisles 位冇錯唔識嘅走廊位唔該。下幾多公斤幾多公斤幾多いくらですね。公斤はキロ幾多公斤幾多公斤。最後のところ幾號登機閘。咁の登機閘はボーディングゲートですね。幾号登機閘。でもこれ大体搭乗券で絶対ありますので、でもこれは言うの可能性はほとんどゼロかもしれないですね。そうね。ただし、練習のために読みます。OK、続きましょう。入国審査。これは、広東語で自分、香港、行く目的説明するです。まず、最初から、私は観光客です。我係旅客。我係旅客。旅客もちろん tourist ですね。観光客。そして下、ホテルに泊まります。住酒店。酒店もちろんホテルですね。住は泊まる。住酒店。例えば、私はホテルに泊まる。私ですね。我住酒店。我住酒店。下、もう一度お願いします。もちろん、唔該はお願いしますですね。講、話す。講、話す。多次は第もう一回の意味ですね。もう一回の意味です。講多次、唔該。講多次、唔該。右側、3日間泊まる。住3日。住は大体泊まるですね。OK。3日と3日。住3日。住3日。わからない。唔明。唔明。唔好。唔明。これ有冇日文か？これは多分日本語ありますか？多分ないの可能性一番高い。有冇日文か？日文は日本語です。有冇得ありますかの感じです。例えば、有冇日文メニューか？日本語メニューありますか？有冇日文メニューか？有冇日文メニューか？こんな感じですね。続きましょう。これやばいですね。我嘅行李唔見咗。我嘅もちろん嘅はのですね。の行李荷物唔見咗はこれなくなった。例えばパスポートなくなった。我嘅パスポート唔見咗。香港の場合は英語と広東語ミックス使うすごい多いですね。例えばトイレ喺邊度？トイレはどこですか？トイレ喺邊度？トイレはどこですか？チェックインカウンター喺邊度？チェックインカウンターはどこですか？但英語と広東語ミックスする話すは普通ですね。香港で。この場合は私の荷物なくなった。我嘅行李唔見咗。我嘅行李唔見咗。例えば我嘅 passport 唔見咗。我嘅銀包は財布ですね。銀包財布。我嘅銀包唔見咗。例えば我嘅朋友唔見咗。私友達なくなった。OK、空港からの移動。これ去は行くですね。去は行く。唔該お願いします。去は動詞ですね。例えば私は日本に行く。我去日本。我去日本。私は香港に行く。我去香港。我去香港。でもお願いするときはお願いしますときこのおは言わなくてもいいですね。まず去機場快線。機場快線は大体電車の名前なのでこれはまずなし。2番目からいきましょう。例えば去酒店唔該。例えば酒店の名前は ABC ホテル。ABC ホテル。だから
去 ABC 酒店唔該。去 ABC 酒店唔該。下いくらですか？幾多錢？幾多錢？嗱、韓国語話すとき、特に質問するとき、絶対イントネーション上げるですね。幾多錢？幾多錢？ OK、右側、バス停へお願いします。これ、去、行く。巴士站、バス停。唔該、お願いします。去巴士站唔該。去巴士站唔該。下、要幾耐？要は大体ちょっと必要の意味ですね。でもこれは動詞です。必要があるの意味です。でも要は動詞です。幾耐どのくらいの感じですね。要幾耐？要幾耐？どのくらいかかりますか？最後 P のところで停喺呢度。停はこれ止まるですね。呢度ここ。呢度ここ。喺はだいたいこのでの意味。ここで止まる。ここで止まる。停喺呢度。停喺呢度。今 OK ですか？続きますね。空港の中で使うフレーズ。まず最初からいきましょう。いくらですか？幾多錢？幾多錢？下、チャージャー。これはチャージングのところですね。これ日本語忘れた。OK。充電喺邊度？充電係充電ですね。思い出した。日本語思い出した。充電ですね。充電の韓国語は充電。充電。充電喺邊度？充電喺邊度？下、美味しいですか？好食㗎。好食㗎。多分好食嗎方が自然ですね。好食嗎？好食嗎？右側は Wi-Fi。Wi-Fi パスワードは Wi-Fi 密碼係乜？係乜？大体何ですかの意味ですね。Wi-Fi 密碼係乜？ Wi-Fi 密碼係乜？下、有冇免稅？有冇免稅？でも香港大体消費税はゼロですね。だから多分これフェイス使う可能性はゼロです。OK。消費税ゼロ。香港で。OK。下、トイレはどこですか？洗手間喺邊度？洗手間喺邊度？ OK。緊急フェイス。emergency フェイス。まず help 救命。救命。救命。例えば香港で海あるでしょ。海に落ちて、そして一番大事な言葉は救命救命助けてじゃない救命救命。右側、体調が悪い、唔舒服、唔舒服。例えば、私は体調が悪い。私、我唔舒服。我唔舒服。右、パスポートなくなった。護照パスポートですね。パスポート。唔見咗。唔見咗もちろんなくなったですね。唔見咗。下、警察を呼んでください。叫呼ぶですね。叫警察唔該。叫警察唔該。警察呼んでください。右、日本語わかる人いる？有冇人識講日文啊？多分これはちょっと難しいで。多分 Japanese? Can you speak Japanese? これも一番ベストですね。Can you speak Japanese? Excuse me, can you speak Japanese? これ一番言いやすいです。もちろんもう一回読みましょう。有冇人識講日文啊？ OK。リアル会話。我而家読みますね。唔該。すいません。洗手間喺邊度？喺右手邊。右側。唔該。機場快線喺邊度？機場快線は多分駅の名前。そう、機場快線大体これ電車の名前ですね。跟住指示牌、これ僕のミスです。OK。跟住指示牌、案内のサイドですね。ありがとうございます。唔該晒。唔該晒。
この機場快晒邊度個ミスですね。これなしでしましょう。はい。そしてもう一回読みますね。これ全部。今日は絶対何回も読みました。これは絶対覚えますね。もう上からいきましょう。1番。唔該。2喺邊度？3幾點登機？4我係旅客。5講多次唔該。6行李唔見咗。7去嘟嘟嘟唔該。例えば去巴士站バス停唔該。去巴士站唔該。いくらですか？幾多錢？幾多錢？ Help! 救命！救命！ passport なくなった。護照唔見咗。護照唔見咗。本当にありがとう。唔該晒。唔該晒。これ練習ですね。ただスタッフを呼びたい。唔該。すいません。2番目。トイレが見つからない。洗手間喺邊度？但要前にちょっと唔該つける方がいいですね。唔該洗手間喺邊度？唔該洗手間喺邊度？3番目。タクシーで尖沙咀に行きたい。去尖沙咀唔該。この唔該でお願いしますですね。荷物がベルトにない。行李唔見咗。行李唔見咗。荷物なくなったですね。大体こんな感じです。どうですか？今日のレッスンわかりませんか？ OK。もしよかったらチャンネル登録してください。また次会いましょう。バイバイ。